炭火でこんがりじっくり焼かれたサンマ。会場には3.5トンのサンマが用意され、200円の食べ放題に多くの客が秋の味覚を堪能していました。会場では5年ぶりにサンマのつかみ取りも開催されています。主催者によりますと、今年も不漁の傾向が続いているものの、過去最低の水揚げだった去年に比べると身は大きいということです。美味しいですか？美味しい。このサンマでかい。サンマ祭りは今日の午後2時半まで行われています。